こんにちは。ご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルは毎週火曜日と金曜日の2回、気象庁の数値予報天気図等を皆様に提供して、皆様自身で天気図に基づく天気を考えていただこうと頑張っております。チャンネル登録、いいねをお願いいたします。数値予想図から見るあなたの感覚であなたの天気予想を次の順序で見ていきたいと思います。現状を熱中症警戒情報、地上天気図、雲画像図、台風情報と海面水温分布図で、予想を24、48時間地上天気予想図と高層天気予想図で、週間予想をアンサンブル予想で雨量気温偏差を、最後に1ヶ月予想を気温降水量日照時間を見ていきたいと思います。天気図も慣れれば慣れます。頑張りましょう。はじめに熱中症警戒情報です。29日現在です。判例は左にあり、紫色が熱中症警戒アラートを示します。日本付近はほぼ全域で熱中症警戒アラートが発表されていますので、十分注意してください。暑さ指数が28以上で熱中症の危険度が高まり、33以上で熱中症警戒アラートが発表されます。注意をお願いします。次に地上天気図です。29日12時現在の天気図となります。日本付近は太平洋高気圧の勢力圏内にあり、全国的に天気が非常に良いものと思われます。ただ沖縄付近においては台風8号の影響もあり、天気は悪いものと思われます。強風等には十分注意してください。次に台風9号ですが、現在、関東の南海上にあり、毎時 10km のスピードで北西方向に進んでおります。このままゆっくりと北上し、関東付近に、近づくものと思われますので、暖湿流の流入等に伴う強雨等には十分注意をいただきたいと思います。次に赤外画像です。29日14時30分の画像となります。この画像は雲頂高度が高く温度が低いほど白く濃くはっきりと映ります。日本付近は太平洋高気圧の勢力圏内にあり、雲がほとんどありません。ただ台風8号と9号の発達した雲が観測されております。9号については徐々に北上していきますので注意してください。台風情報です。29日11時現在です。台風9号は中心気圧が980ヘクトパスカルで、中心付近の最大風速は毎秒30メーターとなっております。この後3日9時の予想によりますと、中心気圧は975ヘクトパスカルで、中心付近の最大風速は30メートルの予想です。次に日本近海の海面水温分布図です。17日現在となっています。日本の南海上は27度から30度となっております。台風は 26.5 度 C 以上で発生し、28度以上で発達すると言われます。ここから予想図を見ていきたいと思います。地上天気図24時間48時間予想図を見て、その後高層天気予想図を見ていきたいと思います。天気図を立体的に見ていきます。はじめに、地上天気図24時間予想図です。30日9時の天気図となります。日本付近は太平洋高気圧の勢力圏内にあります。台風8号は大陸にほぼほぼ上陸しているようにも思われます。この後西の方向に進む予想です。台風9号は980ヘクトパスカルで、この後北上を続け、関東の近海付近まで北上する予想となっているように思われますので、十分に注意をいただきたいと思います。特に台風の接近に伴って、南寄りの暖湿流が流入しますので、十分注意をいただきたいと思います。次に地上天気図48時間予想図です。30日21時の天気図となります。
台風8号はほぼ大陸に上陸する予想となっております。台風9号においては中心気圧が975ヘクトパスカルとやや発達をしております。このままゆっくりと北上する予想となっているようでございますので、関東付近の方は特に注意をいただきたいと思います。先ほども言いましたが、台風接近に伴って、暖かく湿った空気が流入することで、山岳にぶつかり上昇流等が発生して、激しい気象現象が発生することも予測されますので十分注意してください。ここから上層天気図の予想図を見ていきたいと思います。500ヘクトパスカルの高度と渦度予想図、地上天気図の気圧、風、12時間降水量の予想図です。天気図を立体的に見ていきます。30日21時と31日9時の予想天気図となります。上の図で、実線は等高度線を表します。等高度線が南に膨らんだ部分をトラフ気圧の谷と言い、北に膨らんだ部分をリッジ気圧の尾根と言います。気圧の尾根においては負の渦度域となり、天気は非常に良くなります。まず上の図の予想図において、日本付近は気圧のリッジ尾根にあたり非常に天気が良いものと思われます。地上天気図においても太平洋高気圧に覆われ非常に天気が良い予想となっているように思われます。台風9号の正渦度が500ヘクトパスカルで予測され、これと対応する位置に地上天気図において台風9号が予測されております。次に500ヘクトパスカルの気温と700ヘクトパスカルの指数、850ヘクトパスカルの気温と風、700ヘクトパスカルの上昇流の予想図です。30日21時と31日9時の予想図となります。上の図で指数は気温マイナス露天温度で、網掛け部分は700ヘクトパスカルの指数3度 C 未満の湿潤域を示します。下の図で網掛け部分は700ヘクトパスカルの上昇流域を示します。上の予想図において、日本の南海上に、W と書いた暖気覚悟を伴う湿潤域が予測されていますが、これは台風9号によるものです。ただ全体的に日本は指数3度 C 以上の乾燥域となっております。また下の700ヘクトパスカルの上昇流の予想図を見ましても、ほぼほぼ下降流域が予測されております。次に850ヘクトパスカルの相当陰予想図です。29日21時から31日9時までの12時間スパンの予想となっております。日本付近は等相当陰線の集中帯が予測されております。また相当陰も高い予測となっておりますので、潜在的に、エネルギーが大きいものと思われますので、十分注意が必要かと思われます。また日本の南海上にある半時計回りの予測、風速はこれは台風に伴うものです。週間サンブレ予想図です。31日から6日までの予想図となります。網掛け部分は24時間で5ミリ以上の降水域です。日本の南海上の降水域と L は台風9号に伴うものです。次に週間予想支援図です。これは850ヘクトパスカルの平年値に対する気温の偏差値が示されております。28日から5日までの予想となります。札幌、立野、福岡、那覇の予想が示されております。立野、福岡、那覇においてはほぼほぼ平年並みの予想となっております。札幌が平年より1度から2度高い予想となっております。次に26日から来月25日までの天候の見通しです。左から平均気温、降水量、日照時間となっています。判例は下にあります。平均気温は沖縄地区を除いて高い見込みです。日照時間は西日本の太平洋側を除いて平年並みか多い見込みです。降水量は沖縄地区を除いて平年並みとなっております。まだまだ暑い日が続きますので十分注意してください。
最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、いいねをお願いいたします。登録といいねをいただけると非常に嬉しく、また頑張ろうと元気が出ます。よろしくお願いします。このチャンネルは気象の予報を行うものでなく、気象庁の数値予報天気図等を皆様に提供し、皆様自身の天気を考える手助けになればと頑張っています。数値予報モデルの結果には誤差が含まれる可能性がございます。